亮田中。はい、こんにちは。ニューヨークでドラマやってます、田中亮です。本日はですね、完全に私的な話なんですけど、田中亮が好きなドラマベスト3海外編というのをやってみたいと思います。はい、というわけで早速ですね、書いてみたので出してみたいと思います。じゃじゃんというわけでね、もうこれなんかね、3M とか貼ってこう、なんかテレビ番組的に一枚一枚めくっていこうかと思ったんですけど、ちょっとめんどくさいのでもう一気に書いてしまいました。というわけですね、これ3人に絞るってね、なかなか難しいんですけど、そのベスト3って3、2、1ってやるよりも、なんかちょっとジャンル的に分けて、部門別的な感じにしてみようかなと思ってやってみました。まずはですね、第1番目、我がドラムヒーローですね。パッド・トーピー。元って言えばいいのかな、ミスター・ビッグっていうバンドをやってたドラムの人でですね、去年惜しくもパーキンソン病で他界されてしまったんですけどね、僕が中学3年生の時です、バンプアヘッドっていうアルバムのツアーで来日公演してたのをですね、あのワウワウで放送してて、それを見たんです。兄貴がね、教えてくれたんですよ。兄貴がそれを見てて、もうちょっとこのドラマはすげえぞ、ドラムソロで歌ってるぞっつって、え、何それって言ってみたら、ドラムソロでドラム叩きながらイエサデを歌ってたんですね。そんなことやってるドラマ他にいなくって、なんじゃこりゃーと思っていきなりもう心をつかまれて、それ以来ねずっと好きだったんですよ。でね、もうほんとそのドラムソロ以外にも結構ね、もうそのドラムを聴いただけで曲が分かっちゃうような独創的なリズムを結構作ったりしてて、あのテイクカバーとか、あと僕もあのカバーの動画作らせてもらったテンパラメンタルとか、もう結構ね独創的なんですよ。この人はねマジでかっこいい。もしね、あの聞いたことなかったらね、あの若い時の映像結構あの YouTube に載ってると思うのでチェックしてもらえると嬉しいです。さて続きましてですね、こちら一番好きと書いてあるんですけど、一番好きというか、まあ、影響を受けたドラマーですね。こちらマイク・ポートノイですね。言わずと知れたドリームシアターというバンドをね、もう脱退して8年ぐらいになるんですかね、やってたドラマーでも絶大なる人気を博している、今も現役で絶大なる人気を博しているドラマーですね。この人何がすごいって、やっぱりね、もう世界観ですね。もうなんていうかね、自分の世界があるんですよ。で、まあもちろんドラム上手いんですけど、この人以上にテクニカルなことをやる人っていっぱいいて、それこそこの人の後にドリームシアターに入ったマイク・マンジーニっていうドラマ、これ僕あのバークリーで先生だったんですけど、僕のもう彼なんていうと、もう本当超人的な、人間の体の構造でそんな動きできるのみたいな動きするんですけど、そんな超人的な彼をもってしても、やっぱりマイク・ポートノイの世界観というのはやっぱ別物なんですね。まあそこは意見の分かれるところなんですけど、僕個人的にはやっぱりその2人違うドラマーがバンドの中にいた場合に、バンドの中にっていうか、その第1期第2期みたいな感じでいた場合に、どうしてもやっぱね、このマイク・ポートノイの方の世界観がね好きなんで、そっちに耳がいってしまうわけなんですね。それともう一個ね、この人すごいのがやっぱりね、ドラマーの枠にとらわれずにもプロデューサー的視点で常に動いてるんですね。要はこうドラマーってバンドを運営するって、こうドラムってまあその中の大事な役割ではあるけど、その一個のまあパーツというか、まあ会社で言ったら例えばまあ経理部とかで、他にこうギターキーボードとかいるのがその営業部だったり制作部だったりいろんなあって、それを全部取りまとめてるプロデューサー的なのがまあ社長である感じなんですけど、その社長的目線を常に持っているドラマーなんですね。なのでもうなんかそのブランディングだとか、それこそ映像作品作る時のまあ制作指揮とか、そういうのも全部この人がやってて、バンドイコールマイク・ポートノイみたいな感じだったんですよ。まあそのドラマーが抜けちゃったので、まあ、バンドの色というか方向性というか、そういうのがまあ結構著しく変わっていったというのもあったりするんですね。まあそれぐらいの影響力を持っている人ということで、一番影響を僕が受けて一番好きなドラマーということでマイク・ポートノイ選ばせていただきました。そしてですね、最後、ベスト歌物ドラマーということでね、これもかなりガラッと化粧が、もうこの辺なんかドラムヒーロー、ドラムキッズが大好きそうなドラマーだったんですけど、3番目、カレン・カーペンターズ。もちろんその歌声ですよね。なんて素晴らしい綺麗な声をしているんだという、カーペンターズというね、グループをやっていて、お兄ちゃんと妹2人で、でこの妹の方なんですけど、カレンっていう、要はもともとドラマーなんですね。最初から若い時から、ちっちゃい頃からもドラムをジャズドラムをやっていて、レコーディングだと
ハルブレインとかジム・ゴードンとかスタジオドラマを起用したりするんですけど、ライブで、まあ、ライブも後ろに一人、ね、キュービー・オブライエンってドラマーいるんですけど、結構ね自分で叩くんですよ。叩きながら歌ったりとかドラムソロやったりとか、結構 YouTube にも映像あるんですけど、ボーカリストが片手間でちょっとドラムかじりましたとかいうレベルじゃないんですよ。むちゃくちゃうまいんですよ。ドラマーとしてもすごい上手いし、で歌も歌うんで、歌心っていうんですかね、こういうフレーズが今必要っていうのがもう感覚的に分かってるんですよね。なのでもういちいちねフレーズが憎いんですよね。ちょっといわゆるドラマーとちょっと違う感じの攻め方をしてくるのがねツボなんですね。これめちゃくちゃおすすめなんで、もしあんまり聞いたことないなーって、まあちょっとね昔のアーティストなんで若い方とかね、あんまり知らないかもしれないんですけど、もしあんまり聞いたことないなーっていう方は、ね、ぜひ YouTube で映像を確認してみることをおすすめします。両田中、はい、というわけで本日はですね、完全にまあ個人的に勝手な企画ですけど、僕が好きなドラマーベスト3海外編というのをやってみました。またこれ別にね日本人編とかもやってみたいなと思うんですけど、本当でもねこれ3人に絞るってマジで大変なんですよね。まあ好きなドラマーって言ったら、それこそね、まあ、サイモン・フィリップスとかニール・パートとかベニー・グレブとかカーター・ビューフォーとか、なんかみんな手数系ばっかりですけどでもねそういっぱいいるんですけど、そんな中でもやっぱ自分の中でこう大切にしているこう3人ということで今回は挙げさせていただきました。もし本日の動画がね面白いなって思ってくださった方は、いいねとかチャンネル登録してもらえると嬉しいのと、あとツイッターとインスタもやってますので、そちらもチェックしてもらえると嬉しいです。それではまたお会いしましょう。